タート。あ、今日はしずくちゃん、くるくちゃん、くるみちゃん何やってるんですか？火を燃やしています。じゃあお願いします。炊いています。はい。やっていきます。炭ですよね、炭ですよね。あ、炭をもっと入れてください。私はこれ乗せます。それちょっと危ないんで、そうですね。はい、乗せ。炭入れてくれますか？何で？火鉢で入れて。炭入れて、でお肉入れて。まだ焼けてないんじゃない？お父さんって涙出ない？出るね。でもね、絶妙な感じでね、顔だけずらしてる。そうか、お父さんさ、しーちゃんの顔の位置より高いじゃん。しーちゃん危ない危ない危ない。顔にもろにかかるから。あ、ちょっと。じゃあ炭入れてください。もうちょっとでおしまい。そうね。このいいよ。ねえねえお父さん。お父さんやっても焼きますか？今映ってますよ、動画撮ってますよ。もうちょっと顔下に入れてください。入った。はい。はい。じゃあ。はい。あ、鹿の集団だ。鹿の集団。いたいたね。だね。よし。入れましょうか。じゃあ行きます。行かせていただきますね。もう焼けてるよ。下から見たらさ。大きいのさ、直径するよ。ほら。ちょっと待って、もうちょっと炙ろこっちだけじゃない。こっちはもうできてる。う。もうちょっといいとこ、もうちょっやだ、焦げ目ついてるの嫌い。よかったね、じゃあ。と。でしょう、言うたんやだから。